ようこそアメージングジャパンへ。パーソナリティのエリです。今回お届けするテーマはこちら、日本との差に泣ける。相変わらずスバル車の性能がすごすぎると話題に。品質のいいことで有名な日本の自動車、近年では海外でも日本の自動車メーカースバルの人気が非常に高いそう。その人気の秘密は厳しい環境で発揮される信じられないようなタフさなのだとか。一体どういうことなのでしょうか。それでは早速行ってみましょう。常に独自のラインナップとマーケティングで熱狂的なファンを多く持つ自動車メーカースバル。主力車種はインプレッサ、フォレスター、レヴォーグ、WRX など多様です。そんなスバルは海外市場でも大きな成功を収めており、特に北米などで順調に販売台数を伸ばし続けているそう。なぜスバルは海外での評価が高いのでしょうか。日本の有名自動車ブランドの一つであるスバルの元々の社名は富士重工業株式会社でした。航空機メーカーとしての歴史を持つ富士重工業株式会社は2017年に現在の株式会社スバルに社名を変更。創立50周年を機にブランド名として広く知られるスバルを社名としたことでさらなる飛躍を目指しています。そんな日本の自動車ブランドスバルは海外でも大変人気があるそう。中でも1970年代にレオーネの展開に伴い本格的に参戦したアメリカ市場では大きな成功を収めているようです。この成功はその後アジア・オセアニア地方や中東・ヨーロッパへの展開へとつながり、海外で市場を拡大していきました。特にアメリカでの飛躍は凄まじく、2020年1月から3月の3ヶ月間で13万591台を販売。これは日本市場での同期間の販売台数3万992台の4倍以上にもなります。また2020年にはスバル車のほとんどの車種がベストリセールアワードを受賞。北米でのスバル人気はとどまるところを知らないようです。しかし北米にはフォードやシボレー、GM など多くの巨大自動車メーカーが存在します。それらと比較すると規模が小さいメーカーである日本のスバルがなぜこれほどの人気を誇るまでになったのでしょうか。1990年以降、世界ラリーでの活躍の影響でインプレッサ WRXSTI が有名となったスバル。その後 GT500 での BRZ の活躍はステーションワゴンブームを牽引。それにより日本国内ではコンパクトで走りがいい車というイメージが定着しています。しかし一方で北米で人気があるのはフォレスターやアウトバック、XV などの SUV、 日本では未発売の大型 SUV、 アセントなども好調に売上台数を伸ばしているのだとか。このように北米では SUV ブランドというイメージが一般的なスバル。これまで販売台数上位を独占してきた大型ピックアップトラックに迫る勢いなのだといいます。そしてスバルの北米での成功を語る上ではアメリカ人の国民性もまた無視できない要因の一つです。アメリカ人は自由の国という言葉に代表されるように、個人が自由にいいものを評価する国民性があります。アジアやヨーロッパなどと比べると比較的ブランドに対して固定されたイメージを持っている人が少ないそう。若いメーカーや耳なじみのないブランドであっても性能が良くて信頼できると感じれば認められるのです。そのため高性能な日本のスバルブランドは徐々にアメリカ国内で浸透し、人気メーカーとなっていきました。さらにスバルの人気を後押ししたのがアメリカの有名メディアコンシューマーリポートです。1936年から発行されている歴史ある月刊誌で主に消費財の比較検討調査の結果を掲載しています。2019年2月、このアメリカ国民から絶大な信頼を得るメディアの自動車編でスバルが快挙を達成。最もお気に入りという意味を持つトップリコメンドに選ばれたのです。
公平さで信頼を得ているメディアがスバルを推したことで、スバル社は一気にアメリカの人々の心をつかみました。そんな日本のスバルが海外のネットユーザーに大きな驚きを与える出来事がありました。その様子をネット上にアップしたのは、自動車の性能を紹介する海外の YouTube チャンネル。動画に収められていたのは、スバルのインプレッサ WRX-STI が雪にはまってしまったパトカーをロープで牽引する様子でした。今回撮影されたのはアメリカのようですが、冬の時期には同様の出来事が世界各国で起きているのだとか。スバル車のパワフルさや悪路に強い性能は、今や世界中の車ファンが知るところなのです。動画は900万回以上再生され、海外の自動車ファンからは、そもそもパトカーを全てスバルにした方がいいなどの声も聞かれました。他にもスバル車がさらにとんでもないものを牽引する動画が話題になったこともあります。こちらの動画に登場するのもスバルのインプレッサ WRX-STI。 牽引しているのはなんと WRX-STI の何倍もの大きさがある大型トレーラーです。雪道で動けなくなってしまった大型トレーラーを、決して大きくはないスバル車が引っ張る姿は圧巻。そのパワフルさを見ていると、積雪で足場が悪い状況であることを忘れてしまいそうです。アメリカの積雪の多い地域では、毎年冬になると車種にかかわらず車が立ち往生するケースが頻発しています。そのため、このような牽引の様子がインターネット上で取り上げられるのは毎年恒例なのだとか。実際に YouTube 上で関連する動画を検索すると、たくさんのスバルによる牽引動画がヒットします。スバルは自動車界のスーパーヒーローだというタイトルの動画も見かけるなど、絶大な信頼を得ているようです。世界には雪や氷、雨などで滑りやすい路面や、オフロード、ラフロードなどの悪路に強いことを売りとしている自動車はたくさんあります。英国メーカーのランドローバーや、アメリカの有名四駆ブランドのジープなどが有名です。そんな中、日本メーカーであるスバルの性能が世界で高く評価されていることはとても誇らしいですよね。なぜスバルの自動車はそれほどまでに雪道に強いのでしょうか。スバルは乗用車タイプの量産車としては世界初の 4WD を標榜する自動車メーカー。スバルの 4WD 開発キャリアの始まりは、1972年に発売されたレオーネエステート版 4WD です。今でもスバルを代表する四輪駆動車の一つと言えるでしょう。冬の積雪量が多い東北電力では、以前はジープなどの車を使用してメンテナンス作業を行っていました。しかし1971年、スバルに作成を依頼した FF1 を採用します。スバルはその時 FF1 で培った技術を生かして、レオーネエステート版 4WD を開発。それまで一般的ではなかった乗用車用の 4WD として、いち早く市場に参戦したのです。このような歴史から、雪に強いスバルというイメージが一般化されていったのではないでしょうか。東北電力の要請は主に雪道ですが、日本の雪は性質上非常に滑りやすいと言われています。また雪だけではなく、泥やアイスバーンなどの環境でも安定した走破性を担保すべく取り組んできたスバル。挑戦的な取り組みと確かな品質で、世界でも雪に強いスバルのイメージを定着させたのです。現在のスバルは車種別の出力特性などに合わせて前輪駆動システムを使い分けています。例えばインプレッサにはビスカス LSD 付きセンターデフ方式 AWD を採用。 WRX-STI にはドライバーズコントロールセンターデフ式。そしてレボーグ 1.6 やアウトバックなど、多くのモデルに採用されたのはアクティブトルクスプリット AWD 式などでした。このような細やかな配慮に加え、水平対向エンジンを生かした左右対称のシンメトリカル AWD という点もスバルのアピールポイントとなっています。最近ではさらに X モードというシステムを搭載。
X モードとはエンジンやトランスミッションや AWD、そして横滑り防止装置である VDC を統合制御するためのもの。このシステムがスリップしたタイヤに瞬時にブレーキをかけてトラクションを確保するため、姿勢の乱れを効果的に抑えてくれるのです。それによってより雪道を走行しやすくなり、安全性が向上したことは言うまでもありません。さらに他メーカーも採用しているヒルディセントコントロールももちろん搭載。下り坂をブレーキ操作なしでも一定速で走行することが可能となります。しかし海外メーカーもまた人気の車種である 4WD 開発に注力しており、競争の激しい分野。そんな中でスバルはラインナップのほとんどが 4WD という構成でイメージ定着に成功したのです。ユーザーによる口コミやメディアでも常に高い評価を得ているスバル車。そして現在でも毎年のようにアップされる雪道での牽引動画には、海外の人々から多くのコメントが寄せられています。だから俺はずっと前から雪道でのスバルは敵なしだって言ってきたんだよ。なんてことない、スバルにとっては通常運転だ。本当にスバルは雪にめっぽう強い。だから俺はスバルの車を選んだんだ。逆にスバルにできないことをあげた方が早いんじゃない？免許を取ったらまず最初にスバルを買っておけば間違いない。私が初めて買った車はフォレスターだったよ。未だにあれ以上の車には出会っていないわね。スバルはまさにスーパーヒーローだ。厳しい環境でも走行できる高い性能を持つスバル、これからも世界中の雪道で活躍してほしいですよね。よかったらコメント欄で皆さんの意見や感想も聞かせてくださいね。最後までご視聴いただきありがとうございました。動画を見て面白かったと思ったら、ぜひ高評価、チャンネル登録もお願いします。それではまた次回の動画でお会いしましょう。